さんこんにちは。こんにちは。今回はですね、浪江町役場に入ってきた新入職員さんの紹介をしたいと思います。はい、早速一人目を紹介したいと思うんですけど、前回の動画で登場した榎本さんです榎本さんを紹介していきたいと思います。榎本さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、では自己紹介よろしくお願いします。はい、4月から新宿区より派遣になってます榎本雄斗と申します。現在企画財政課の方に配属になっておりまして、出身地は兵庫県になります。榎本さんは新宿区役所で働いて10年目とお伺いしたんですけど、なぜ浪江町にいらしたのでしょうか。はい、先ほども申しましたように、私は兵庫県出身でございまして、子どもの頃にですね、阪神・淡路大震災を、被災しまして、その経験から被災地の復興に興味があったので、ぜひ携わってみたいなということで、こちらに来ました。はい、榎本さんは新宿区役所でどんな仕事をしていたのでしょうか。はい、観光関連の部署でイベントの開催や観光インフラの整備に携わっていました。榎本さん、はい、大都会である東京からこういう田舎の浪江に来てみて2ヶ月経ったと思うんですけど、どうですか、生活の方はどうでしょうか。はい、まず浪江ではスーパーやコンビニが24時間営業してないところもあるので、食べ物とかを買い忘れたりとか、そういうことがないようにまず一つ注意してます。あとそれから先日の話なんですけど、野生のイノシシとかウサギとかを目撃する機会があって、びっくりしましたね。はい、浪江町での抱負や目標を教えてください。はい、浪江町での仕事として、タブレットや、町のホームページを使った情報発信という内容になってますので、まず情報をですね、町民の方や町外の人に、広めていくために、自分自身が町の魅力などをですね、きちっとこう理解しないといけないかなというふうに考えています。なので、いろいろなもの催し物だとかですね、いろんな場所に自分でこう行ってみて、自分の目でこう情報をちゃんと収集できるように努めていきたいなと思っております。はい、榎本さん、ありがとうございました。では今後は浪江チャンネルでは、私と榎本さんで町の情報を、町のさまざまな情報をお伝えしていきたいと思いますので、皆さんどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、では早速ですが、新人紹介のインタビュアーを榎本さんにバトンタッチしたいと思います。それでは早速、次は私がインタビュアーとして、今回今野さんの紹介をしていこうと思います。それでは今野さん、自己紹介もよろしくお願いします。はい、浪江町役場住民課課税係に配属されました今野亮太です。出身は浪江町辰野地区になります。4月に配属になったと思うんですけども、今の仕事はどのような内容のものでしょうか。はい、今は、主に税金関係の仕事をしています。今は、住民税の納税通知書を送付する業務を行っています。役場で働こうと思った理由は何ですか。はい、もともと東日本大震災以降、ずっと浪江町に戻って何か貢献したいなっていう思いはずっとあったんですけれども、ちょうど今年2020年の年に私自身大学を修了する時期であったのと、町が震災から10年目を迎える節目にあたって、持続可能な町づくりをしていくっていう時期を迎えたので、今後の町づくりを一緒に考えていきたいなと思い、浪江町役場に戻ることを決めました。はい、まずは、業務を理解遂行することがまずは第一の目標にしていきたいなと思います。あとは町に、9年ぶりに戻ってきたので、新たに浪江町の中でコミュニティをこう作っていけたらいいなというふうに思います。はい、今野さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ここで突然ですが、浪江弁のクイズを出したいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。
ずんねとはどういう意味でしょうか。ずんねいや、わからねえ、これずんねですよね。はい、なんかふて寝するみたいな。お、ふて寝する。はい、正解は大きいという意味でした。いやいやいや、絶対わからんずんね妹とか大きい妹とか、あんたずんねねみたいな、あなた大きいねって言ったりします。へえ。はい、2問目です。いだましい。あ、いだましいは、はい、いだましいはなんか聞いたことあるんですよね。あります。じゃあヒントとして、あんたこんなにご飯残していだましな、もったいない。正解です。もったいないです。ありがとうございます。はいよかった、浪江町民だこれで突然の浪江弁でした。吉田さんの紹介をしていこうと思います。それでは吉田さん、自己紹介の方よろしくお願いします。はい、浪江町役場企画財政課情報統計係に所属する吉田彩香です。出身は浪江町の入地区になります。よろしくお願いします。はい、吉田さんは浪江町の出身ということですけど、なぜこう地元に戻ってきて働こうと思ったんでしょうか。はい、私は中学1年生まで浪江町で過ごしていたのですが、東日本大震災の影響で茨城県に引っ越しをしました。で、茨城県で大学を卒業したんですけれども、卒業後の進路を考えた時に13年間育った浪江町の復興に力を注ぎたいということで、私は一人で浪江町に戻ってきて働こうと決めました。次なんですけども、現在の仕事はどのような内容のものでしょうか。はい、私の仕事は広報浪江の編集を担当していたりとか、あとは統計調査ですね。今年だと国勢調査があるので、国勢調査の方の担当をしております。はい、それでは吉田さん、今後その地元の浪江町のためにどのように仕事をしていこうと考えていらっしゃいますか。私と、同世代の人たちがまだまだ浪江町に戻ってきていないので、広報浪江の編集であったり、これから他のいろいろな仕事を通して、若い世代の人たちにも浪江町に興味を持っていただいたり、戻ってきてもらえるように私自身少しずつ頑張りながら発信をしていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。はい、それではここで吉田さんに、教えて浪江弁、浪江弁のクイズをしていこうと思います。こじはん、こじはんとは何でしょうか。あ、これは知ってますよ。おやつです。おやつ、はい、正解です。イエーイ。ちなみにこじはんというのは漢字ではこのように書くみたいですね。知ってましたか。いや、知らなかったです。難しいです。うん、はい、吉田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。